おっすおす、いつもご視聴ありがとうございます。炭酸のおいちゃんです。皆さんは前のディーグレの動画で、いいねたくさんありがとうございます。こんな感じでね、やる気が出るので今後ともよろしく。今回はね、ディーグレの最新話にて明らかになったラビの前のブックマンジュニアに関して、いつも通り妄想という名の考察を自分なりにしていこうと思います。ぜひコメントで皆様のね、考えも知りたいのでよろしく。さて、ラストのページを見て興奮して震え上がりましたのは俺ちゃんだけではないよね。そうなんです。先代のブックマンジュニアの姿がやっと明らかになり、その姿はノアの一族、快楽のノア、ジョイドことティキミックに瓜二つ。このことから考察できるのは、現在のティキミックの肉体はこのブックマンジュニアのを使用しているということになります。じゃなきゃただのそっくりさんでちゃんちゃんですよね。なわけないよねってことで、その根拠と、いや、決めつけるのは早くないかという自分なりの考えはこんな感じです。まず、まあ、ほぼほぼ先代のブックマンジュニアの肉体、イコール、ティキでしょう。けど、てか、そうあってほしい自分がいますね。まあ、その方が面白いしね。まあ、その方がティキがアレンをこう気に入ってる理由とかも、さらにこう、エモくなるし、ね、昔から実は仲良しだったから、その名残でアレンのことを気に入って、いたみたいな、中身は変わってもこう何らかの絆みたいなものが働いてみたいな、まあそれこそアルマとカンダじゃないですけど、あとはロードがねラビと戦った理由とかにもさらにこう深みというか、そういうのがなんか、あ、だからこの2人を勝ち合わせたんだっていう、そういう、まあそういう辻褄合わせをして気持ちよくなるのもいいかなと思いますよね。まあロードはその先代のまあ、ブックマンジュニアはもちろん多分姿知ってるだろうしね。ネアと親しかったし。はい。35年前のことを知ってるのはロードと、まあ、マガンで見れるワイズリーなので。で、そのネアやワイズリーもティキの見た目のこの反応で過去の誰かに似ていることから長らく謎でしたが、これにて綺麗にね、最後の、まあ、パズルのピースじゃないですけど、がハマった感はありますよね。ただまだなぜジョイドのメモリーを先代のブックマンジュニアの体に移したのか、誰かが移したのか、それとも、まあ、ジョイドのメモリーが気に入って、そこに入ったのか、たまたま転生した先がそれだったのかっていうのも、まあ、置いといて、まあ35年前の肉体を使っているアレンと同じく明らかに若いし、確か推定年齢26歳だよね、ティキって。あのネアノもそうだけど、いまいちノアのその転生のメカニズムがまだ不明すぎるので、ね、ネアだけが特別なのかっていうとこもあるし、いやいや、みんなそうなのかなっていう、なんか好きな肉体に入れるのかなみたいなことも考えられますしね。はい。まあ、そしてアレンの肉体や記憶は、まあ、アポクリフォスで理由がつくけど、ティキに関しては、まあ、記憶はワイズリーで簡単に説明がつくとして、肉体を改造は、まあ、ロードのね、本体の件もあるし、どうとでもなりそうですけどね、なんかノアの、まだ謎能力、まだ全部、全員の能力が明らかになっていないので、なんか本当そこら辺でどうとでもなりそうですよね。まあ、ただ明らかにおかしいとこが3つあります。まず、今の敵と違うものが、まあ、それはま、どう見てもメガネをしていること。そして、右目の傷です。今のティキにはないもんね。そのまま肉体使ってるとなると、あの傷はどこ行ったのでしょうかというね。まあ、そしてティキには左頬にほくろがあるけど、まあ、最後のページのブックマンジュニアにはない。ちょっと最後のは細かすぎるし、ほくろは確か、なんか環境とか育ち方によって出るらしいから、あまり説得力はないが、無理やり否定するならここも入れたいかなと。個人的には思っております。まあ、この3つで言うと、やはり右目の傷が一番気になりすぎる。だってラビもさ、右目、眼帯してて、なんかこう傷がありそうじゃん？クロスも右側隠してて気になるわ。なんかカラーでさ、まあ、先代ブックマンジュニアが赤毛ならちょっとね、やばいですよね。でも赤毛だと、またティキと違くなるんですよ。まあ、ティキは黒髪だからね。で、この右目も、まあ、ブックマンにとって何らかの意味があるのでしょうか。先代、そして今のラビも連続して右目に何かがあるのは、まあ、最初まで、まあ、出た
まあ、ブックマンの資格がある目印に関係するのかしないのか。でもそうすると現ブックマンは別に右目は何ともないので、そこら辺ともやはり、まあ、たまたまなのでしょうかっていう感じで、まあでもやっぱジェッチハック、今のティキの肉体は先代ブックマンジュニアのに体を使っている説を、まあ、僕は推したいですね。てか本当ほぼほぼこれで決まりだと思うので、ぜひともね皆様の考えをコメントで、聞けたら嬉しいです。ぜひ絡みましょう。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。おつおつ、バイバイ。哀れな悪魔に魂の救済を。